物流を仕切る指定校推薦あるある。すいません。例のあれ、間に合わなそうです。間に合わないって、もうどういうことだよ。お前前から決まってたろ。お前待ってる人いっぱいいるんだぞ、この後。どうするつもりだよ。ごめんなさい、もう、どうしようもなくて。お前どうしようもないって、お前。課題も物流も、期限も絶対なんだよ、お前。